これまでのディスオナードは。もう終わりだハイラム。お前の罪は死に値する。コールドリッジ刑務所に連行する。準備しておけ。はい。圧政は終わりだ。明日の今頃にはエミリーが王座についている。コルボに歴史の流れを変える役目を果たした男に。エミリー・カルドウィンに、そして帝国とダンゴールの新たな幕開けに。毒は功を奏したか。奴は死んだか。エミリーを救出し、摂政伯爵とその暗殺者を倒した男たちとなるわけだ。死体の世話は引き受けてくれるな、サミュエル。了解です。ひどいことをしてすまないコルボ。だが与えたのは毒の半分だけだ。君はイカダに乗せて、俺は別の船で出発する。逆らったことがバレる前に。こいつは女王が死んだ時に一緒にいたやつだ。毒だな。ティビア島のだ。素人の仕事だ。こいつは助かるな。それはダウド次第だ。手の印を見たことがある。友人からの贈り物だな。闇の中から語りかけてくる友人の名。神殿を訪れる時も語りかけてくる。神殿なら俺も行ったことが、そして女王を貫いた時の感触も知っている。だがお前のことは知らん。何者で誰のために戦うのか、謎の男だ。許容できん。ついに来たか。ここは破滅し沈みつつある世界だ。お前を捕らえたのは女王を殺したダウドという男だ。共に毒を盛られ川に捨てられたのだ。彼らは自らを守り所業が露見するのを防ぐためにやったのか。それとも全てを手に入れるあと一歩のところでお前がエミリーを操らせないことに気がついたからか。いや違うかもな。人とはそういうものなのかもしれん。サミュエルが起点を聞かせてくれたおかげでなんとか助かったが、ハブロック、ペンドルトン、マーティン、奴らが裏切ったか。しかも、女王を暗殺した男を、ダウドに助けられるとはな。装備もすべて失ったみたいだ。しかし能力は使える。これだけあればここから脱出はできるな。ここは水に沈んだ町か。まずは階段を降りて、水中の様子を伺うとするか。ポゼッションで魚に乗り移れば、水中を泳いでいける。この辺りで水から上がる。
すると目の前に鎖があるので、登っていくよ。鎖からのジャンプは苦手なので、ブリンクでそのままやね。この広場には暗殺者がいるので、パイプを伝って小部屋へ移動。ここに鍵があるので回収。窓から暗殺者の様子を見る。しゃがんだタイミングで移動を開始する。そのままちょっと後ろを失礼させてもらって、次のエリアの扉まで一気に行くよ。目の前の列車に拳銃があるので回収。後で一発だけ使いたい。ここにも暗殺者が大勢いるので、途中で水中に退避する。突き当たりまで泳いでいくよ。奥に犬が2匹いるので気をつけながら、崩れた階段のところまで移動。1匹は寝ていて、もう1匹はこちらに向かっている。向かってきている犬が左を向いたら、手すりに登ってブリンクを使う。出っ張っているところの、少し下を狙うのがポイント。上に暗殺者が見張っている場合があるので、様子を伺う。いなければ街灯。屋根の順番でブリンクで移動。移動したらすぐ窓へ。中に入ったら、すぐにポゼッションでネズミに乗り移る。ネズミの位置によっては、ギリギリになるので、少し急いで次の部屋まで移動する。次の訓練だ。人目につか訓練中の暗殺者を横目に、中庭まで移動する。ないように部屋の向こうを横切るんだ。中庭に入ったら、換気扇から上に上がっていく。ブリンクで反対側の窓に入って、少し待つと暗殺者が出てくる。出てきた暗殺者の後ろをついていって、本棚の上移動。ここにダウドがいる。恨みはあるが、一度は助けてもらったので、見逃してあげよう。そして、ポゼッションを強化。人間も操れるようになる。一緒に入ってきた暗殺者が出ていくのを待つ。物め、知らなかったろうが、再びお前に近づいて。出て行ったら、もう一人の暗殺者をポゼッションで操る。ダウドがいるところに鍵があるので回収。命を生み出した道具で回収したら部屋を出て、部屋の方を見ながら、ポゼッションが切れるのを待つ。自分からポゼッションを切ることもできるけど、その場合は敵に発見されるので注意。手すりに登って、ブリンクで下に降りて、窓から再び中へ入る。女性は違った。ここまで来れば敵はいないので、サクッと鎖を降りていく。使わないけど一応ルーンは回収。このエリアはほとんど移動だけ。屋根の切れ目から上移動。そのまま目の前のアパートをどんどん登っていく。感染者のおばちゃんがいるけど、害はないので無視。もう行くの？ここに住み着くんじゃないか。てっぺんまで来たら、列車が来るのを待つ。
リンクで列車の上に乗る。この列車が出口まで連れてってくれるよ。このまま進むと、光の壁があって、途中で列車を飛び降りる必要があるので、列車の先頭で、少し左を向いてブリンクを構えておく。ジャンプよりもブリンクの方が、簡単に降りれるよ。光の壁の電源を抜いて、あとは出口へ。このエリアもほとんど移動だけなので、どんどん走っていく。まっすぐ行くと通路が板で塞がれている。壊すとウィーパーに察知されるので、左の建物を通っていく。ハンドル回して下水道を終え、ハッチの上に乗りながら開けると良い。ここでグラニーラグズのイベントを進めていると、この先の門に鍵がかかっていて、イベントを攻略して鍵を取る必要がある。でも、今回は関わっていないので、そのまま門を抜けられ、左に唾を飛ばしてくる敵がいるので、走って抜く。避難民がいっぱいいるけど無視して、グレネードを入手する。どうして俺はかからなかった？皆疫病に苦しんでいる。剣がないので、スライディングで板を破壊して進む。リバークラストがいるので、物陰に隠れて、上のパイプへ移動。グレネードと銃で、リバークラストを排除。あとは出口まで移動するだけ。これでの起きるノーアラート達成ですね。そのまま次のミッションへ。お願い、いやあなたなのね、コルボ。星々に感謝するわ。あなたが殺されたと思った。サミュエル以外はね、彼はあなたが生きてるって確信してた。殺戮が始まるほんの少し前に彼を川で見たわ。懸命なことに岸には上がらなかったけど、まだそのあたりにいるはずよ。きっとあなたを探しているわ。最初にペンドルトンがボーナスの時間だと言った。ハブロックがみんなの背後に立ち、合図とともに一人ずつ後頭部を撃ち抜いたわ。ちょうど彼が慣れてる射撃訓練みたいに。リディアは悲鳴を上げることしかできなかった。ウォレスが私には何も出ないと言わなければ一緒に死んでたはず。ペンドルトンはずっと謝ってた。自分たちのしたことは誰にもバレないだろうと言いながら、マーティンは酔っていて悲しそうだった。提督はカリスタを撃とうとした後、彼女の叔父、カーノー大佐に恩義があるとかなんとか呟いたの。彼らは次はソコロフの番だと言って監獄へ向かったわ。その後どうなったかはわからない。殺戮が始まった時、エミリーはそこにいた。かわいそうな子。目を覆っていてくれたらと願うわ。提督はマーティンが正しいと言った。それについて話してたんでしょうね。それから摂政伯爵とその一味を追い詰めた罪で処刑されると心配し始めた。それであなたにも毒を盛ったのね。リディアは最後に私のことを告げ口する。ハブロックたちはかなり残虐なことをしているようだ。他の人たちの様子を見に行こう。道路には通るボーイが巡回しているので、橋を通ってパブの中へ。今夜まで持ちこたえればの話だ。この混乱を見てくれ。ブリンクを使うと、
より安全に移動ができる。パブに入った箇所によって経理の位置が変わるので、1階から入ると良い。状況はこのまま2階のパブロックの部屋へ。閉鎖されています。ピエロ・ジョプリン、あのイカれた自然哲学者が中にいると思われます。アントン・ソコロフが医師に関してここでしばらく拘束されていた証拠がゴミ箱にある設計図を回収する。回収したら、最上階からピエロの工房へ向かう。用心しろ。罠があるかもしれん。彼を生きて捉えたい。他には自分の部屋には敵が2名いるので、念のためダークビジョンで位置を確認。ここから降りて、ピエロの工房へ入る。同じ水準の者と話ができていい。まったくだ。君がアカデミーから除名されたことは自然哲学への犯罪だよ。当時コルボー、まだ息をしていて嬉しいよ。この町は君がいなければ今とは違っていただろう。たった今、ピエロの電弧塔の研究を完成したところだ。この装置を使えば神経系に強力な電気信号を送り込み、敵を失神状態にできる、もしくは灰にすることも可能だ。装置の作用から自分たちを守れるよう調節した。敵がいる場合のみ発動する。この電弧塔は前の設計よりも強力だ。我々には無効でありながらより広い範囲に作用し敵を倒す。この装置の設計図に登録されている最後の数列が必要だ。ハブロックが調べていた。殺戮開始の前にな。取り戻してくれ。彼が出て行く前は寝室に置いてあった。またそこにあるといいが。君はやすやすと戦場を進めるだろうが、ソコロフと俺にはその才能がない。電弧塔がなければ奴らに殺されるのは時間の問題だ。この装置を作動させるか、君が出て行って敵を一人ずつ排除するか、最善だと思う方を選べ。設計図はもうすでに手に入れた。驚いた。電弧塔が完成した。さあ起動しよう。この装置を使えば神経系に強力な電気信号を送り込み、敵を失神状態にできる、もしくは灰にすることも可能だ。君の意見はどうだコルボ。奴らはハブロックに従っているだけだ。眠らせるだけにしてやろう。望みのままにコルボ。誰かが意識を取り戻す前にずっと遠くまで行けるはずだ。準備は万端だコルボ。あとは鯨油タンクにつないで作動させるだけだ。やってくれるか。この電弧塔が充電されれば誰一人我らに近づこうとはしなくなる。あとは鯨油タンクを屋上まで運ぶだけだな。今回はいないけど、通るボーイだけは注意して進む。これ以上街の状況が悪くなるなんてことあるのか。その可能性は高いな。見事だ。まったく見事だ。期待以上の結果だ。筆舌に尽くしがたい。これがあれば町の安全は長く保証される。これで敵は全員気絶状態なので、好きに移動して OK。リディア。ウォレス。二人とも安らかに、仇は必ず撃つ。ハブロックの残したメモを回収。ハブロックからの命令書。
どうやらエミリーは、キングスパロー島の灯台に連れて行かれたようだ。これは、エミリーの解体か。信号弾ランチャー。それに古い塔にカリスタがいるようだ。コルボ、生きていたなんて。皆殺されたのよ、コルボ。隠蔽のために全員殺してエミリーを奪って逃げたの。何もできなかった。彼女を見つけて守ってあげて。名誉ある軍人だと話しておいて、ハブロックはエミリーを人形のように利用するつもりよ。殺生伯爵が決められた計画の中で何かが変わった。マーティンは誰かがそばにいると黙っていた。あなたが出かけていた間、ハブロックとペンドルトンと小声で話していたわ。あと一歩で殺生伯と同じ地位につけると気づいたんだわ。そして王政支持者として行ったことについて責任を問われるのを恐れたのよ。殺されるところだった。でもハブロックが見逃したの。叔父への敬意からだと思うわ。お願い、サミュエルたちと話して。誰かが行き先を知ってるはずよ。エミリーを見つけて。彼女はずっと耐えてきた。あなたしか味方がいないの。あなたが戻った時に備えてサミュエルがこれを置いたの。これで彼を呼び出せばすぐに来ると言ってたわ。衛兵に見つからなければいいけど。ここにいると思ったよ。君以外にかけても勝つことはない。そうだろ？合図が見えた。戻ると分かっていたよ、コルボ。分かっていた。早くここから脱出するべきだ。今では提督が軍を掌握している。マーティンは上級監督官になり、ペンドルトンは貴族と議会の支持を得ている。当然奴らにはエミリーが必要だが、もしハブロックが感づけば何をするか分かったものじゃない。キングスパロー島にエミリーは連れて行かれた。助けに行くぞ、サミュエル。分かった。ではもう一度川を渡り、海に出るところまで行こう。殺生伯爵が新しく灯台を建てていた場所だ。一見の価値があるだろう。ここものを切るのをアラート達成です。次回のディスオナードは、元殺生ハイラム・バローズが新しく灯台を建てたという、キングスパロー島。逃げ込んだハブロックを守るように、島内には無数の光の壁、電光塔、監視塔が建てられていた。コルボは経理の隙をついて、灯台まで登っていく。果たしてエミリーの安否は、そして裏切り者の3人、ハブロック、ペンドルトン、マーティンの行方は、コルボの最後の戦いが始まる。ここまで見てくれてありがとうございます。次回もよろしければ見てくださいね。